今回は、アムロ隊の新しいガンダムが届きました。に対するみんなの反応集。ではどうぞ。30万組む彼方からでもアクシズに砲撃できます。ソーラーパワーステーションはアナハイムの協力で設置しておきました。詳細はメカニックとも相談してください。アクシズ破壊が一番現実的にできそうなモビルスーツ来たな。サテライトキャノンに対しての防御方法って同じようなものをぶつける以外では止まらなかったからどうやって阻止するじゃあ。しかも繊細な精密射撃にも応えてくれる。ちなみにサテライトキャノンも脅威だが、実は元の装甲もビームをある程度弾くぐらいには強固である。X のガンダムたちは何の説明もなしな標準装備なビーム耐性装甲。顔面に直撃して平然としているのはどうかと思う。しれっと素手で殴り合っても一切問題ないマニピュレーター。偶然使用ゆえにある程度装甲削ってるだろうがバリエントに同等以上の速度で接近し殴って落とすのは、当時最高水準とはいえ決戦兵器背負ってる汎用モビルスーツがやっちゃ主力空戦機の面目丸つぶれなのよ。しかもダブル X は連射も可能。おまけにこいつらもついてきます。隊なら、正体でいけますよ。サテライトキャノン除けば堅実な作りしてるよね。兵器として理想的。内蔵武器も豊富。サテライトシステムにより無補給で1週間以上戦闘可能。フラッシュシステムで12機分の自分と完璧な連携が可能なだけです。ダブル戦でわかるが物理防御が PS 装甲ってレベルじゃないぐらい硬い3倍の重量のあるやつの叩き潰し攻撃を頭部に何発食らってもへこんでさえいないどころかコックピットにもダメージが全くない。あと、Gメカ系列の後継として Gファルコンというサポートメカも支援機として使えますよ。超遠距離からの狙撃でネオジオン艦隊は壊滅するだろうし、シャアが生き残っても狙撃ポイントが遠すぎて到着するまでにアクシズは軌道変えられるし、到着するまでに何度も回避行動取らされて多分到着前に燃料切れるしでどうしようもない。サテライトキャノンという戦略兵器をモビルスーツ搭載にしたアクター王連邦の機械ぶり。それでいてモビルスーツとして高い基本性能は維持されているというアクター王連邦のトンチキぶり。地球から月までの距離をビーム到着が数秒なのでアクシズ発見即狙撃で終了なのが本当にひどい。しかも防ぐ手段がない。機や衛星がなくサテライトキャノンが使えない状況だったとしても本体もめちゃくちゃ優秀という。艦隊もろともアクシズ直撃これはナンセンスだ。シャアが船に乗ってる時を狙って船ごと蒸発も十分可能なのがエグすぎる。しかも仕掛けるタイミングは好きに選べるし、キットがセットだとフィンファンネル乗せろって言ったら乗せちゃう気しかしない。連邦上層部が交渉と偽ってシャアを艦橋に呼び出して通信してる横からレオルーラを丸ごと吹き飛ばすアムロ。大丈夫、アクシズ10個くらい落ちてこない。ますますヘッドショット狙いそうな。いや新生ネオ、ジオンにアクシズ級に焦点体10個も持ってこれるのか。じゃけんボッシュにこれ乗ってもらいますか。ユネイとクエス同時に相手しそうなのやめて差し上げて。こんなモビルスーツがあると分かった時点でコロニー全部がシャアの味方になりかねないな。逆らったらこいつでコロニーごと吹き飛ばすって脅しかけてるようにしか見えない。渡ったのがガロードキファだったからよかっただけでガチで悪魔の力を持つ機体はやめて差し上げろ。宇宙世紀だとコロニー落とし対策として開発される理由しかないな。ツインサテライトの取り回しを考えるとディバイダーの方が喜びそうな気がする。ニュータイプが操れる放熱板がある。フィンファンネルだな。よし、逆に全力で連邦に無条件降伏決めるんじゃね。でもガロキファに渡らなかったらそもそもフラッシュシステム認証ができずにただのデッドウェイと抱えたハイエンド機でしかないんですよね。シャリア曰く最強のガンダムらしいですからね。ガロードと戦った時、どうした GX、最強のガンダムの名が泣くぞ、とか言ってましたし。
というかこんなもん量産して一士官の判断で撃てるようにした。アフター王以前の地球連邦の倫理観はどうなってんの？まず月からマイクロビーム充填させないとサテライトキャノン撃てないとはいえ、そもそも連邦の概念残ってるのかな？W ハメディア展開時に便宜的に使われてるんであって、劇中では一貫して、戦後15年、としか言ってなかったはず。ディバイダーの方がアムロの好みっぽいけど。アクシズ落とし阻止のためのモビルスーツとしてはかなりマッチしているな。相手は相手で一度に40機のコロニー落としてくる宇宙革命星人だから。WX プラス GX ビット12機でアクシズごとネオジオン艦隊を投げ払われる未来しかないのひどくない？直径数キロ単位のコロニーをちくわにするでかさのビームが数十万キロ離れてても10秒もしないで飛んでくるから回避は絶対に不可能なのもひどい。偶然シャアがサザビーに乗っていればシャアだけは逃げられるかもしれないけど、それ以外は絶望的なの。本当にひどい。シャアもモビルスーツ乗ってなかったら確実に蒸発するし、これがあったらまず連邦との交渉でシャアは WX の破壊項目を真っ先に条件に入れるわ。まあアクシズはコロニーとは密度が違うから一撃くらいは耐えれるだろ。 GX ビットがいるからどっちみち誤差レベルだが、 AAW 連邦の基地がエプリばかり叩かれてますが、そもそも相手が40ほどあるサイドコロニーの軍からダールーチ半数を落としてその隙に制圧すっぞって提案を出す気違いなのです。それを他のサイドに拒絶されたことでしたことがクラウド級以外の全てのサイドを潜在的なコロニーの敵認定からの毒ガスや閉じ込めしての位置は、一つのサイドが最低コロニー3本から4本だとしても 39×3 から417から156本も落としてくるんですよ。ここまでやって終戦した理由も物資が足りなくってとどめを刺しきれないからって理由だし、15年かけて足りない物資やりくりしてコロニーレーザー建築で丸焼きをもくろむほどだ。 GX ビットがなくても間髪入れずに連射ができるので本当に誤差なのが絶望的すぎる。 WX って量産されてたっけ？戦争終わった後に開発されてなかった。サテライトキャノン自体の原型は衛星用砲台で、それをモビルスーツ搭載用の武装に小型小規模化した兵器なので破壊力自体は下がってるんだ。モビルスーツに搭載することで自衛手段と機動性を得たのが戦略兵器として洗練された特性なんだよな。宇宙革命軍だけじゃなく戦前の連邦にとってもニュータイプは良くも悪くも一士官じゃないから、戦後の新連邦にとってもその辺は同じ。 AW 以前の地球連邦の倫理観って書いてあるから量産云々は GX やサテライトキャノンサテライトシステム GX ビットのことじゃない。 GX9900 がニュータイプ1ニュータイプ3まで2機作られてることじゃない。数十万キロ離れたコロニーに微調整かけてかすり連射できるツインサテライトキャノンならガロードが本気出せばシャレ抜きに月が見える範囲からならコロニー全部叩き落とせるんだよね。ザンネットどっちがマシだろうか。ついでにジェガン代わりにグラウダが配備されているロンドベル。忘れがちだけどコロニーって直径6組ほどあるんですよ。それのほとんど穴を埋める巨大ビーム砲を最低でも38万組以上から正確無比に狙撃できるから、利便性って点を除いて恐怖度は威力では WX の方が軍配上がる。38万組って射角が1センチずれるだけでもあさっての方向へ飛んでいく距離だよ。こいつにプロペラントタンクつければマイクロウェーブ受信しなくてもツインサテキャを撃てちまうんだ。漫画でカリスが1機でっち上げたっていうのはどんな話？成層圏から軌道を正確に撃ち抜けるけど、これって50組ぐらいなので、どんなに低く見積もっても数十万組のサテライトキャノンとは射程命中精度ともに比較対象にさえならない。地上を撃つ場合は大気圏と地球の重力が大きく影響するから何もない宇宙空間での狙撃とでは単純には比べられない気がする。実は残ったマイクロウェーブ送信できる基地が月というだけなんだ。だからって WX 以外のアナザー主役機はとなると、
殴り合い宇宙でサザビーがおいたわしいことになるゴッド。ツインサテライトキャノンには劣るがツインバスターライフルプラスツバークが危険すぎるウィングゼロ。粒子バリアと広範囲電撃でモビルスーツを始末してディスラプターでアクシズ溶断しそうな前振り。本体だけでも十分ヤバい上にゼウスシルエットでアクシズ叩き割りそうなデスティニー。ライザーソードでアクシズ十文字切り確定のダブルオーライザーはダブルオークアンタ、クルセイバーもあるよ。辻切り首狩り突撃ビーム突撃マシンの AGFX、アクシズが穴だらけになりそう。単純かつ雑に強いせいでモビルスーツを蹂躙しかねないルクスレクス、隕石、護衛がいなくなったら勘で割ればいいし。オーバーライドなしでも十分ヤバいエアリアル海王アガンビットキャリバーにエネリット。なので全方位ひどいとしか言えない。あとあえて除外したけどヒゲ。本来はあちこちにマイクロウェーブ中継衛星があったんだっけ。ヨシバサーゴとアシタロンをデュネイとクエスに乗せて、シャアはビク戦に乗ってもらおう。それでも勝ち筋がないっていうか、デュネイとクエスはファンネルナイト戦力ダウンの気が。今回は以上になります。このチャンネルでは機動戦士ガンダムについてのみんなの反応を紹介しています。動画制作のモチベーションになりますので動画が面白かったと思う人は高評価、チャンネル登録、コメントをお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。